リーマーズ。じゃーん、始まりました。運命開花キモノデドリーマーズです。今日も50分間よろしくお願いします。なんか画面にいいですね、鬼二人みたいな鬼二人、私たちも鬼二人で、まずは今日もちょっと乾杯から行こうかなって感じでございますよ、はい、2月1日、今日をもちまして、高橋真由美先生は、じゃん、お名前が高橋新章です。新章さんになりました。イエーイ、ありがとうございます。画面の向こうの皆さんもよかったらこれから飲んでください。いただきます。いただきます。いきなり今なんかグビって言ったじゃん。グビって言っちゃった。なんか勢いよく。ちょっとね、お預けだったもんね。ね。そしてギリギリまで冷やしておいてもらったということで。そうそう。ありがとうございます。ありがとうございます。さあ、じゃあ勢いのついたところで、今日もまゆみさんをお迎えして行ってみたいと思います。なんかちょっと私の声が大きい。よく喋るから大きいと。私自分の声でうるさいよね、みたいなね。ではまずは、いつものようにこちらですね。はい、アズーリ FM のご覧の皆さん、まあ、スタジオの中には大きな窓がありまして、まあ、今日いいお天気でね、一望できるというふうな感じでございますが、まあ、放送中にいろいろと車両が通ったりとかすることもあり、お聞き苦しい点もあるかもしれませんので、まあ、ご了承くださいということでございます。そして、鳥越アズーリと終わりアズーリの方もね、2曲一緒に私の紹介をしていただけてるということで、さっきもお写真を撮っていただきまして、ちっちゃい2人が可愛く写ってるかなみたいなのがあるんですよね。はい、ツイッターというかね、 X の方で、一緒にコメントをいただけると嬉しいなっていう感じでございます。ついついツイッターって言っちゃうんですね。なんか X っていうかね、馴染みがないみたいな。はい、こちらが鳥越アズーリの、番組の、ツイッターいや X でございまして、でそのまんまもう私たちがね一番に映ってますので、そこからコメント入れていただくと嬉しいです。この後も実はいろんな実施施術があったりとか、はい、なんかあれの話こんな話ね、まゆみこと新章先生のいろんな話がねダダ漏れな状態でございますので、はい、ありがとうございます。気軽にコメントいただけると嬉しいです。そして、名古屋はね終わりアズーリの方でも同時に放映していただけてるということで、こちらからも、同じくコメントいただけると嬉しいかなって感じでございます。はい、で、スポンサーの方の、ね番組協賛のお知らせでございますが、こちらね、キモノドリーマーズ、今日も粛々と営業しておりますので、よかったら来てください。なんかね昨日もお店休みだったらしいんですけど、なんかうちの旦那さんが通りかかったらなんか外人が 7,8 人たむろってたとか言って、なんで休みなのにいるんだみたいな感じでなんか結局なんかお店ちょっとやってたみたいな感じなんですけどね。まあ、一応なんかスケジュールこうホームページにも書いてるんですけど、なかなかねそのままダイレクトに来てくださる方が多いみたいで、はい、あんなんこんなあんなんこんなね、31日お休みとか言ってますよね。おかしいなみたいな感じですかね。はい、一応カレンダー上げてますので、こちらから見ていただけると嬉しいです。はい、そして私の運命学カウンセリングのホームページの方ですが、今年から1月からね、まあ、先月と言ってあれですけども、第4の土曜日っていうのが占いバーっていうのがね、一応開催する感じになりまして、この間第1回目を開催しました。まあ、告知もね一生懸命したりとかしてて、占い師が5人集まってみたいな感じでやって、で最初1時間ぐらいはね、まあ、12時からスタートだったので割とゆるゆるした感じだったんですが、その後からはガーッとなんかいろいろとねお客さんやっぱりご予約いただいて来てくださって、結構終わってみると満員御礼みたいな感じで、なのでぜひまゆみさん、はい、ぜひぜひ一緒に仲間になってこのバーで、ね、カクテルとか飲みながら、ね、占いやっていただけるといいかなみたいな、はい、魔法の館というふうな形で、はい、毎月1回開催していくような感じです。で実はここ の, あのバー一葉っていうところのオーナーが私のところで勉強している人なんですよ。弟子なんですね。なので、まあ、別の日もまたなんか違う仲間とやっていこうかなみたいな感じなので、バーっ
って言いながらもう占いバーになっちゃうからみたいな感じでそのうちこうアズーリにもね出てもらおうかななんて思ってますのでね、はい、ありがとうございます。そんな感じでございます。また2月もね第4土曜日お待ちしてます。さてでは真由美さん、はい、お待たせをいたしました。はい、はい、今日は九星気学と増活ヨガで五臓六腑から運気アップ、あなたのお母さんセラピストですね。はい、はい、そんな真由美さんに来ていただきました。はい、はい、ではホームページの紹介をしながらちょっと自己紹介ですかね。はい、はい、ではまずこちらが、うん、サロンですね。国立の東でサロンしてます、うん、今もう4年目ぐらいになるんですけど、もっと大きい声で、はい、大丈夫ですよ、言っていただいて、はい、4年ぐらいで、まあ、うん、お客様もまあ少しずつは増えてるんですけど、うん、なかなかやっぱりちょっと大変なので、一応増活とか、うん、そしてあのこの九星気学の方も勉強して、うん、あのこう3つ取り揃えてやっていける。うん、魔のトライアングルみたいな感じですね。半数の神器が揃ってみたいな感じですよね。はい、やっていけて、あのお客さんにっていうか、うん、あのまあ、お客さんをこうちょっとよくしてあげたいっていうのがすごく強いので、うんうん、なかなかうまくなんか、来ていただけるんですけど、1ヶ月に1回とかだとまたすぐに戻っちゃうんですよね。だからそうですよね、継続することが結構ね、最初のうちはポンポンポンって続けてやったりとか、一定のレベルまでなったらそこからまあ定期的にみたいな感じかもしれないですよね。うんうん、ね、そうなってればいいんですけど、なかなかなんか戻っちゃうので、うん、それで増活ヨガをちょっとやりながらっていうか指導しながら、うん、まあ、ワンポイントのね、うん、ちょっとストレッチをお教えして、うん、でまあ次まではこれをやってきてねみたいな感じでちょっと、うん、おすすめしてます。なんか宿題が出るわけですね。そうそうそう。うちにサロンに来たらもう宿題が。サロンに行ってセラピストさんに相談すると宿題が出される。宿題が出されて、そう。でも決してやったやらないっては強くは言いませんので、優しいお母さんですから、大丈夫です。はい、でまあそうこうやってるうちにやっぱりちょっとね、うん、増活ヨガイコール、うん、まあ、気学かなっていうので、うんうんうん、気学の方もちょっと勉強を進めていって、そうですね、木火土金水でこの五行が分かるとね、はい、体のいろんな部位とつながってたりとかするし、私も同じ九星気学で、ね、そうです、総称先生ともなんだかんだご縁もありましてというところで、なんか世の中つながってるなとか、つながってますよね、本当本当。総称先生のも見ました？私見てないんですよ、最初から。ごめんなさい、ごめんなさい。やばい、総称さんと小称さんが2人で出て。あの中なかったですよ、いただいた。あるよ、あるよ。そうですか。そう、じゃあじっくり見ます。ピックアップして送っときますよ、ね。はい、わ、はい、かりました。あなた見てないのとか言われちゃうんですよ、総称先生に。え、出たのって。報告しなきゃ、まずいです。はい。はい、で、じゃあサロンのね、こちらのホームページもね、見ていただいて、ゆっくりいろいろと何をやってんのかなっていうふうなことですが、はい、そんな中まずは出身地が広島の人らしく、そうなんですよ、うん、広島もしかも北広島って言って本当に島根に近い、うん、もう、で夏なんて広島なんですけど瀬戸内海に、うん、泳ぎに行かないで、うん、島根の方に泳ぎに行ってました。で海で、なるほどね、はい、そちらの方でこう鍛えられて、なんかあんまりなまってるっていうのはないですよね広島で。そうなんですよね、私割となまってないんですよ、ね、もっとなんか広島って結構怖いというか、なんかそういうイントネーション、いやそれはヤクザからの、ね、映画からです。私着物の関係やってる時に、そのオーナー社長が広島の人だったんですよ、なので結構広島弁っていうの、でお土産はいつも広島のもみまんじゅうみたいな、うん、そう定番です。定番で、ね、いろんな種類があってね、あんこだけじゃないみたいな、ね、そうあんこだけじゃないんです、はい、でそっから何、うん、そっからそう、うん、ちょっとね、まあ若い時は、うん、まあでないなとかちょっと夢見て、まあ親の反対を押し切って自分でちょっと、まあ、勉学院に行って、デザイナーって洋服のファッションデザイナー、そうファッション、当時の、うん、ご存知かどうかわかんないですけど、うん、越野ひろ子さんとか純子さん、はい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 、あの兄弟ですよね、そうそうそう
そう。怖い兄弟ですよね。ね、怖い兄弟ですね。はい、そう、そちらの方でね、ちょっと。だって似たような世代なので、文化服装学院とかがすごい有名だった時ですよ。そうなんですよ。うん、そう。だからと、本当は東京のね、そう、文化服飾学院行って、うん、夢はパリに行きたかったんですけど。そうだったんですね。ね、夢ばっかりで。着物の先生やってたのって万端系ですよ。うん、文化服装と並ぶような感じの会社なんですけどね。だからなんか着物を教えるっていう風な形だったけど、やっぱりファッション系なところで結構ぶっ飛んだ人がいっぱいいて、ヘアメイクとかやってもぶっ飛んだ感じだし、なんかパリコレじゃないけどあんな感じの頭と化粧と衣装みたいな感じの人たちが着物をちょっと参考に勉強するみたいなことをやってたんですけど、そうなんですね。そういうぶっ飛んだところを狙っていたわけですね。そうなんですね。本当はね、本当は狙ってて、こうやっぱり自分で作って行ってたけど、やっぱりそんな人はあんまりいなかったんですよね、その当時はね。今は本当いいですよね、割とね、自由じゃないですか。すごいなと思って。まあ、時代のなんか変化もありますよね。そうそうね、はい、ありますよね。まあ、それで、まあ、ちょっと学校に行って、まあ、ちょっとそういう専門の仕事を始めたんですけど、やっぱりちょっと、まあ、なんせ広島じゃね、麺は出ないです。で、そのうち、まあ、ちょっと結婚して東京の方の国立市に住み、で40年ぐらい経ちます。はい、まあ、その間は本当にこうデザインとは全然関係なく、ちょっとキーパンチャー全然違いますね、またね。そう、キーパンチャーからオペレーターっていう、そういう仕事を始めて、結構機械強かったんですか、まあ、その頃は。そうですね、結構、まあ、キーパンチャー、まあ、オペレーターとまた違うんですけど、まあ、だんだん勉強していけば、まあ、ちょっと分かる早く飲み込めますよね。でそれで、まあ、なんとなく20年、そこそこ。さあ、なんかコメントが来ましたよ。じゃじゃん。あ、たけちゃん、いつもありがとうございます。そう、いつもたけちゃんね、来てますね。お仕事の合間にね、見たり聞いたりしてくださってるんですよ。高橋先生、ななみ先生、今野菜、今野菜。ね、今日もスペシャルですね。って楽しいトークを、野菜を出しながら聞きます。ありがとうございます。ね、私たちもビールを飲みながら、ね、やってます。やってます。ありがとうございます。いやー、たけちゃん嬉しい ね、本当ですね。結構ね、彼豆ですよね。豆、うん、うん、やっぱ前目でないとね。なんか愛情がエプロンして野菜売ってるみたいな、なんかそんな感じ。本当本当、ありがたいことでございます。ありがたいことです。いろんな話が出るので、実は今日は私がなんかね、いろいろ顔をいじられたりとかするらしいので、それを見て面白かったらまたコメントくださいみたいな感じですかね。はい、はい、そして、はい、そんなオペレーターやいろんなことをやっている中、はい、ヨガの方に、ね、はい、出会ったのかな。ヨガに出会ったんですよ。実はちょっと私53年で言っちゃいいかな、まあ、言っても言わなくてもいいですよ、まあね、なんとなくなんとなくわかりますね、はい、50歳の時にちょっとやっぱりルーマチになったんですよ。50歳って言うと 2,3 年前かしらみたいな、そうです、そうです、感じかしら、2,3 年前ですけどみたいな、なんかそんな感じ、はい、はい、そんな感じでスタッフが一番笑ってるんじゃないかみたいな、ね、あれおかしいな、計算合わない、合わない、はい、でリュウマチになってちょっとホットヨガに通って、5年ぐらい通って、でなんかホットヨガって体を良くするためのものだっていう風にちょっとお伺いしたので、ね、そう、それでじゃあ自分もインストラクターになろうと思って、あそこ、六本木 の、 そのホットヨガの学院に通ってたんですけど、6ヶ月ぐらいベーシックで、まあ、ベーシックは取ったんですけど、6ヶ月ぐらいしてやっぱり足の膝の痛みが、何しろやっぱ20歳の人たち、20代の人とね、一緒の同じ、そうか、そこはみんなそうだ ね、 そう、新入生はピカピカな1年生だよね、 そう、そこになんか50歳ぐらいのお母さんが過ぎたお母さんが乱入してるみたいなそりゃ力関係的にも結構大変だよね。そうっていうか、まゆみさんちっちゃいのに体を使う仕事をするっていうことがね、なんか私的にはね、え、そう、方向違くないかとか違ったんです ね、 ね、 とね、ですよ、後ろの神様たちから違うんだけど、違うんだけど、言われてる、そう、だからかしら、膝を悪くしてやめなさいって、やめなさいってことですよ、それはあなたのする仕事じゃないですよみたいなね。そうで、一応そこでこう、まあ、断念して、うん、インストラクターを断念して、うん、でちょっとまあフラフラしてたら友達
に、なんか、そう、保険会社の、なんかイベントに誘われて。うん、で、まあ、結構つい乗っちゃうんですね。うん、乗って。で、だって喋る星持ってるし、今だってガンガン喋ってるし。本当、おとなしかったんですよ、なっちゃって。皆さんそんなことないですね。ちょっとなんか私も悪酔いしそうな気がしてきましたけど、みたいな。ね、そう、喋れないからと思ってね、ビール飲もう、うん、はい。飲んでください、飲んでくださいね。全然そんな星じゃないですから、うん、やっぱりそりゃ保険屋の仕事、保険屋さんの仕事というか、そうなんですよね、意外に開花したんですよね、うん、そこでおしゃべりして、うん、でもなんかやってるうちにだんだんとこう保険会社の方のなんか、うん、後ろのから言われる、うん、なんかああしなさい、お客さんに対してね、こう、うんうんうん、私お客さんに対してすごくと、いい方向にいい方向にやりたいのに、うん、早く展開しろとかなんだかね、ちょっとブーかな、ね、そうですね、いや別に僕はブーじゃないのでもうね、別に社名出してるわけでもなく、なんか全体的にそういう感じなわけなんでね、でなんかビジネスですからね、うん、そこはね、ね、うん、そうなんですよね、ビジネスだからね、うん、しょうがないの で、ね、まあ、だからなんとなく嫌気がさして、うん、で友達からやっぱ誘われて、うん、銀座の方に、うん、森林パー学院っていうので、はいはいはい、説明会があるので、うん、無料説明会があるのでっていうので誘われて行って、うん、でそこでも私だけ乗っちゃって、なるほど、ハマったんですね、ハマっちゃって、もう無料の施術も受けられますっていうので、翌週かな、翌週に行ってやってもらって、すごいもう、あ、これは絶対にいいなと思って、ドストライクだったんですね。そうなんです、ハマっちゃいまして、はい、で、まあ、ちょうどね、主人も病気だったんですよ、実は、うん、慢性炎症脱髄性多発神経炎っていう、なんかちょっと長い覚えられない、ね、こう本当取ってつけられたような名前だなと思って、うん、でも難病、やっぱり調べたら10万人に1人の難病だったんですよね、うん、で病院もごめんなさい、うん、病院もそんなこうなので、うん、なんていうの、わかんないんですよね、治療法が。 そうね、それでなんかこう実験台みたいな感じで、それでなんか骨髄の液を変えるとかみたいな、そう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 、でなんかなんか幻覚が起きちゃうみたいで、旦那がなんか変だしとか、こう立ってたんだとか、うんうん、なんとかって私にしょっちゅう病院来させて言うんですよね、怖い怖い、そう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 、それでなんか病院嫌だって言って、こう退院して、うん、でちょうどこのリンパの学院で、うん、あ、いいかなと思って習い始めたのを、そのまま旦那にこう施術毎回練習台としてやってたら、なんかだんだんとこう本当は足がしびれてて剣山の上を歩いてるみたいな感じだったらしいんですけど、うん、なんかだんだんと歩けるようになって、うん、車椅子だったのが本当に杖で歩けるようになったので、うん、あ、これはいいなっていう感じで、うん、そのためになんかお知らせが来たのかもしれないです ね、うん、あれやこれや次々来て、うん、ね、そういう風な技術を身につけたり知識を身につけたりっていうのは、実はね、高橋さん家に嫁に行ったっていう風なことで、なのかしら、ね、そこのご先祖様たちが、ね、うちの大事な息子とか孫とかを大事にするために昨日呼んだからみたいな、そういう流れかもしれないですよね、はい、そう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 、そうね、偶然はなく必然だと思いますもんね、なるほど、なるほど、それで施術をするような、それで、はい、じゃあその素敵な白衣の天使写真をあんまり変わらないじゃないですか、そうですか、ね、はい、だって50歳2、3年前だっけそういうのありますから、なんかたけちゃんからクレームとか来そうですね、クレーム大丈夫かなみたいな、大丈夫かな、大丈夫大丈夫二人とも年齢知ってるよとかね、知ってるよね、だからいや、たけちゃんはちゃんとね、そこで愛があるから大丈夫で、まあ、じゃあそんなんで自宅療養している中で、はい、いよいよサロンをオープンしたんですね、そうなんですよ、やっぱりね、こう、うん、主人だけではちょっとね、もったいないかなって、そりゃそうだ、技術夫婦2人で何してるんだみたいな、技術もあとね、機材も買ってしまって、うん、すごいですよね、そうですよ、はい、これほんの一部でなっちゃって、そうさっきホームページで見てた金銀の剣とかあって、はい、なんかあれ刺されるんですかみたいな、何するんですかみたいな、あ、重たそうですよね、うん、金の方は重いけど銀の方は軽いんですよ、そうなんですね、金から流れて銀に、はい、流れていくので、でも皆さんね、最初はそうなんかちょっと怖そうって思われるんですけど、なんかやったら気持ちがいい、なんだろうこの人にブスブスなんかやられてしまうのかしらみたいな感じで、はい、そうなんですよ、
で、まあね、お客さん見てるうちにね、だんだんあの肩こりとか冷えとか腰痛、膝の痛みとかっていうのは、うん、あの内臓 の, ひあの悲鳴かなっていうので気がつきまして、うん、ちょうどあのディアウーマンにあのいらっしゃった増活ヨガのインストラクターの先生に出会って、はいはいはい、そこであのちょっと増活ヨガにこう始めて、で一応インあの前にできなかったホットヨガでできなかったインストラクター、うん、はい、取りまして、うん、ベーシックからと、はい、アドバンスまで取りまして、勉強好きですね。なんか意外に好きなんですね。いや、もう生年月日聞いた時にあこの人勉強好きだわとか思って、そうなんですか。そうそうそう、学校の、ね、学生の時は勉強しなかったんですよ、うん、そういう勉強じゃないですよ全然。もう知識を情報を集めるのが勉強ですからね。はい、学校の勉強はどうでもいいんですよね。いや本当そのまんまですね、うん、次々に飽くなき探求者ってそうなんですよね、はい、本当に。で、まあ、あの内臓のね本当変化のもう変化が体の表面に出てくるのってとあの施術しながら患者さんに言ってるんですよいつも、うん、あの内臓のこう肩が凝るとか、うん、であの腰が痛いとかっていうのは内臓の、うん、悲鳴ですよって、そうなんかお知らせがあるんですよね、うん、だから、うん、あの内臓の腎臓とか肝臓とかが悪いんですよ、うん、みたいな感じで、うん、こうお話してるうちに、うん、なんかあのその指導あのストレッチとかもこう指導しながら増活ヨガを、うん、あの誘ってます、お誘いしてます、うんうん、そのちょっと先に図5行の図をちょっとじゃあ出してもらっちゃいましょうかね。やっぱ説明するのにね、こちらやっぱり心と体といろんなものがつながってますよと思うんでください、はいね、はい、でやっぱりその五行っていうのを木火土金水っていう風なところが勉強するとやっぱりね東洋占術とかつながってますもんね、うん、そうなんですよ、ね、つながってますよね本当に。またそれで次にハマってしまったんだな、はい、はい一応そうあの今 あのお話していただきました木火土金水なんですけど、うん、木火っていうあの木なんですけど、うん、木が肝臓にあたって、うん、で火が火が、うん、心あの心臓ですね、うん、であと青と赤と土金水、はい、土金水が、うん、あの脾臓胃ですね。で金があの肺、うん、そして水が腎臓、うん、っていう風にこう流れていって、うん、普通にこう流れてると全然あの攻撃しなくて、うんうんうん、あの総称し合ってるので、うん、すごくといいんですよね健康状態、うん、だけどそれが逆さまになっちゃうと、うん、攻撃しあの総国って言って、うん、総国って言って、ね、はい、攻撃していってしまうので、うん、あの自分で自分のこと傷つけたりとかね、そうなんですよ、そう良かれと思って違うことしてるんですね。そうそうなんです、うん、本当にだから体がおかしいなと思ったらあやっぱちょっと変なのかなって思った方が、うんうん、いいんですよ ね, いいしね。だから本当にあの自分の体を知るっていうのがすごくと大事なので、うんうん、ぜひぜひ増活ヨガに来ていただいて、うん、あのはい、いろいろとおしゃべりしながらやりますので、うんうん、はい、なんかカウンセリングって感じですかね。そうなんです ね, ね、うんうん、カウンセリングみたいなあの増活ヨガですね、うんうんうん、はい、そう、それでまあ木火土香水の話からまあそれは気学ではないかなっていうので、来た来た、それで2月1日で新庄さんになってしまったみたいな、はい、新庄になっちゃう、はい、気学の勉強をさせていただいて、うん、え1年ぐらい2年ぐらいどうですか。いやまだね、うん、まだね、うん、半年ですね、半年、すごい猛ダッシュで勉強しましたね。じゃあね、はい、またコメント来ましたよ、やっほー、ありがとうございます。あ、ディアウーマンの黒子さん、お、ありがとうございます。いつもお世話様です。高橋先生、ラウミ先生、たけしをいじめるいじめ、そりゃいじりますよ、見てくれてんのかと思ったら ね、美味しいし気持ちいいだとガンガンやっちゃってください、野菜を出しずっこけながら聞いてます、聞いてます、ずっこけないように、もう野菜ちゃん傷つけちゃったら困っちゃいますから ね、大事な商品でございますからね、ありがとうございますね。やっぱりたけちゃんね、今度ね五行とか野菜とかそういう風なこととかもね、うん、つながってたりとかするし、うんうん、そうなんです、五行もあの食べ物があるんですよ、そうですよね、肝臓には何がいいか、心臓には何がいいかっていう、そうそうそう、うん、はい、ぜひぜひ、ね、そんなののお話も今度たけちゃんとできたりとかしてもいいですよね、うん、ほんとほんと。そしたらなんかたけちゃんが野菜を売ってるなんかトラックの横に五行の図とか置いてこれはここにはこれがいいですよみたいなね。お客さんなんか顔色悪いですね。これがいいですよ。そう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 。いいかも。ねえ。ねえ。いいかもしれない。これレクチャー。売れるかも。売れるかもしれないね。そう、お年寄りとかね、うん、体調の不良な人がみんな野菜買いに来るみたいな感じね。どんどん。
いいかもいいかもしれない、うん、なんだっけさっき携帯見てたらなんだっけ、パパイヤさんとかもね、うん、なんかお風呂がどうのとか言って、うんはいはい、でだからやっぱり体を温めて体を素敵にするっていうのは飲んだり食べたり、ねうん、そして温めたりとかいろんなねやり方でやっていくといいですよね、うん、そこにディアウーマンいいですねいいね本当ですね、うん、つながりがありあるもん、ね、これも全部私もねディアウーマンで知り合って、うん、勉強させていただいてるので、ね、そうですねなおちゃんつながってなおちゃんからそうねそこからディアウーマンつながって、うん、でえじゃそこからで総書先生つながりのみたいなそうなんですやっぱりディアウーマンで、うんうん、はいつながってはい、うん、じゃあその後の続きをいろいろ施術の写真とかもいただいているので、はい、紹介していきましょうかねじゃーんはい、はい、そうですほら、はい、出ました金銀の剣ですよ、はい、これは本当にねあの何エデマっていうかのリンパの塊みたいなのがあるんですよねそこが塞いでリンパが流れなくなってきちゃうので、うん、それをこう溶かすって言ったら変ですけど、うんまあ、そこに当てることによって流れてくれるんですよ、うん、だから皆さんねこうそれ気持ちがいいちょっとやられてみないと想像がつかないですねつかないですやっぱ怖いですよね、うんうん、怖いあの剣刺されるのなんかやられてる図の写真とかがありましたっけなんか施術の写真ってこれはリングなんですよね、はい、やっぱりあの人間のビュー刺すんですねそうです本当に刺していくんですよ怖っ、はい、あの刺すとこ手で探って、うん、刺して、うんはい、なんかまゆみさんが悪魔に見えてきた怖っあれなに右側左側体のどうとかはいそうですあの、うん、触ってやっぱりちょっと分かるので、うん、で悪い方に金を当てるんですよ、うん、だから左になったり右になったりするんですけどなんか滞りがあったら金になるとか、うん、なんかそういうそうですそうですでそこから金から銀に流れてくれるっていう感じでなるほどね、はい、だからビリビリ来る時ありますしああなるほどなんかさ血液も鉄分だったりとかするじゃないですか、うん、ねだからなんかそういうのでいろいろ滞ったりなんだりとかっていうふうなことも、うん、やっぱりこれね上に置いとくといい、うん、なるかもしれないね、うん、実はね私ね二十歳ぐらいの頃ねエステティックサロンで働いてたんですよいろんなことやってるんですけど、ね、先生もいろんなことやってますね意味不明ですよねエステティックサロンにいてたりとかなんか化粧品会社のところでいわゆるフェイシャルマッサージだとか、うん、体はやってないんですけどね、うん、だからそんなんでなんか顔の流れとかさ、ね、向きがあるとかそんなのね、うん、やってましたよなんか今そういう話聞くとなんかピクピクってその辺の昔の過去の記憶が蘇るみたいなねはい、じゃあ次の写真いきましょうかね、はいはい、でこれは金箔なんですけど、うん、シミとかそばかすとかをちょっと徐々に綺麗にしてくれるしすごいですね金箔を使っちゃうんですかそうなんですで あと痛いところにもあの金箔を貼ると、うん、痛みが取れてくるんですでだからやっぱり金ってにあの人間とこう総称がいいんですよね、うん、だからこう中に入っていって、うん、中に入るんですよ入っていくんです入っていってこう毒素と一緒にこう排泄していくっていうもので、なんか金箔なんてさ、はい、そうね私は開運ツアーとか昔ね、うん、よくやってて、うん、最近はちょっとあんまりやってないんですけども、うん、それで深川不動っていうところに行ってでそこにお釈迦様がいてそこに何百円か入れて金箔貼るっていうなんかそんなお参りの仕方がその時ぐらいしか金箔ってあまりお目にかかったことがないですが、うん、なんか髪剥がして貼って自分のね、うん頭が悪かったら頭に貼るとかね肩があれだったら肩に貼るとか言って、いやそんだったら自分に貼った方が良かったですね貼った方が良かったでも種類があるんです純金これ 99.99% だそうこれすごいんじゃないですかほとんど 100% で変なのだとやっぱりこう入らないし、うんそそうよね、体に入ると害になりますのでそうよねそりゃそうよねお釈迦様に貼るやつだもんね、はい、なるほどでもその純金を貼ってしまって浸透させるみたいな、はい、そうなんですよ流れを良くしていくで毒素を流してくれるなるほどっていうのが、まあ、新リンパっていうのが毒素を流すっていうのが、うん、一番よくなんかリンパマッサージとかやってねなんかこう流してましてみたいな、ね、そうそうあの表面だけなんですよね、うんうんうん、だけどリンパって筋肉の中も走ってるので、うんうん、でそれをこうやっぱり流すためにはそう、うんなんかこの辺とかさこの辺とかなんかいろんなところね施術でありますよねそうそうそうありますもんね、はいうん、で次の写真行ってみますか、はい、これが今フェイシャルで顔に貼って、うん、顔に貼ってるんだ、はい、貼ってなるほど、うんでちょっと15分ぐらい置いてな
中に入れていくんですよ。純金をすごい。やっぱこれ皆さんやられてみないとね、わかんないですから、うんうん、ぜひ国立の施術サロンに、ね、はい、ぜひハーモニーハーモニーに行っていただけると、いいかもしれないですね。はい、そしてあ、これですね、純金、はい、これがね、うん、モデルさんがやってる純金で、うん、本当にあの肩とかも悪いところに貼っていくとこうそこがこう楽になるっていうものなんですね。はい、そしてこれは、うん、これはね今背中を見てるんですよ。だから、うん、あの辺が割とちょうど腎臓に当たるんですよ、うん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 、で悪いとこうすごい硬くなってるので、うん、まあ、腎臓は本当にあのなんていうのむくみとか出たりしますのでね、うんうん、だからやっぱ腎臓一番ですね。よくなんかねお酒飲みすぎててこうやって手回したところ、うんうん、手が行くところが腎臓だったりとかするとかね、はい、言いますよね、うんうん、はい、じゃあこれでラストかな、うん、みたいなね、はい、でじゃあそんな、うん、いろんなお写真を見させていただいた中で、はい、現在のじゃあ流れとかその辺のお話になりますかね。はい、そうですね、うん、まあ、一応私はあの国立の東でのコロナ禍なんですけど2020年の6月に、うん、あのオープンしました。コロナ禍でなんでっていうとやっぱりあの、まあ、学院の先生もおっしゃってたんですけどコロナ禍だからこそなんていうのはやっぱ体がこう動かさなくなったりして、うんうんうん、ありますね、うん、大変なので、うん、大丈夫あのいいよチャンスだよみたいな感じでおっしゃっていただいたので、うんうん、こうオープンしました、うん、で、まあ、新リンパってこう皆さんね本当に聞き慣れないと思うんですよね、うん、っていうのはあのリンパって本当に今もねお話したように表面だけリンパマッサージって表面だけなんですけどリンパ新リンパ療法っていうのはあのデトックス体の毒素をあの排泄するっていうのが決定版なので体の毒素を排泄するにはあの最大のあの期間リンパあの期間がありますのでそれをこうやっぱり刺激しないと流れていかないのででそれにはまずリンパだけではなくってリンパをの周りにある筋肉なんですよね、うんうんうん、筋肉でも筋肉って骨を支えてるんですよね、うんうんうん、だから骨にも骨格にもそして筋肉にもそしてリンパにも特化した全部を見ないと総合的に見ないと体ってそうだから肩こりで肩だけ揉んでもすぐ戻っちゃう、うん、そうですよね。なんか逆に揉み返しとか言うと結構痛がりなのでなんかやっ施術してもらうとダメだしなんかじゃあ針しましょうって針入んないとかそのぐらい高鉄だったりとかするんですそうだから大理石のような肩ですとか言われてでも小学校から肩こりなのでもうあんまり気にしないですみたいな感じで、うん、だからまずね肩こりは足のふくらはぎから見るふくらはぎがねパンパンなんですよね、うん、でふくらはぎを緩めることによって肩が少し緩んでくるの で根本のどこがあの悪いかっていうのを見ていって、うん、そこを緩めてで最終なおちゃんが言ってた痛い振るんです。痛そうですねなんかねこのちっちゃい体のくせになんかすごい力強そうみたいな感じででもそれでこれが役立つんです。なるほど。これはあの人間の微量の電流を利用してこう、うん、あの計算することによって、うん、こう痛みが和らいでくるんですよ、うん、だからなんか変なあの筋膜を緩めるみたいな感じでこうスーッと流すことによってあの緩んできてこう振っても痛くない。なるほど、はい、じゃあなんかそんな今日は私が生贄に、はい、生贄にさせていただきますらしくなんかスタッフ大笑いしてるしみたいな感じでなんだろうどんなになっちゃうんだろうみたいな感じで、はい、では、はい、いいですか、うん、ちゃちゃっとした感じで、はい、今33分になったの ので、はい、なんか 2、3分な感じですかね。さっきね筋診断で右か左かあのこの新リンパっていうのはあの筋診断で右か左かで、うん、筋診断っていわゆる顔の筋肉みたいな感じ、うん、そうですね、筋肉ですね、うん、で体中に筋肉があるので、うん、筋診断していくんですけど、うん、それで悪い方のかだけしか施術しないんですよ、うん、っていうのは、うん、あの両方やっちゃうと、うん、延々この差は縮まらないので、あ、なるほど、だから悪い方だけやって、うん、今の状態にこうバランスを取っていくっていうのが大事なので、うん、なるほど、で筋診断させていただいて右がちょっと落ちたので右をさせていただきますね。だそうです、はい、でもちょっと痛いかどうかやってみますね。こうなんか考えただけでいいんだ。意外にでもあでも硬いですね、痛いですね、うんうん、っていうのでこれで計測します、うん、大丈夫チェックする、うんうん、これで今日警察することによって、うん、痛みを
和らげてくれます。うん、冷たくて気持ちいい感じです、うん、で。ちょっとやっただけでもお肌が少しプルンプルンになったでしょ。柔らかくなりましたでしょ。さっきちょっと硬いなと思ったんです。どうです。いけな いけな、こんなに顔をつままれることはあまり人生でないかもしれないから ないと思いますけどね。硬いねとか柔らかいねって言われてもはみたいな。あの顔もやっぱりね、筋肉緩めとかないと、うんうん、 でこれでやりますね。で振っていきます。痛い、まだなんかわかんない、痛くない、あ、うん、じゃあ大丈夫、うん、でこれでギューッと筋肉を振ることによって筋肉が、うん、パーンと張ってくれるんですよ。で引き上がるんですよ。でここですね、今度上ね、うん、ここ上をギューッと、ちょっとね、いつも寝てやってもらってそうですよね、うん、きっとね、安定が悪いのかな、ここ硬いね、なんだろう、こめかみ、はい、こめかみ、ここね、こめかみってあの目もすっきりするし、うん、これ脳と目につながってる筋肉があるんですよ。いや、無駄にネット見てるからかな、ここがね、みたいなね、あら、まあ、ちょっと硬いですよ、うん、結構変なとこ神経質なんですよ、私、肩こんのも多分神経質なんですよ、こう見えてみたいな、ね、そこすごい痛い、痛いでしょ、ほっぺたより、そこのこめかみ的なところの方が、え、だってそんなところマッサージとかもしないですよね。ここをやると目もすっきりしますよ、うん、で目もあの落ちてくるじゃないですか、うん、それが防げます。痛い、痛いね、そこのが痛いですよ、そこが痛い、はい、え、でも少しちょっと上がったと思いません？どうですか、どうですか、スタッフさんどうですか、なんか上がった、こっちなんか無理やり言ってんだよちょっとみたいな、どうだろうみたいな、あ、でもなんかここをグイグイやられたのは、うん、ちょっと目が開いてきた、目がすっきりしますでしょう、すっきりした気がする、はい、うんうんうん、そうなんですよ、これ何、じゃあベッドにこうやって寝て、うん、こっち側をやってもらうとか、そうやって寝ないですけど、あの、あ、仰向け、仰向けです、仰向けなんですね、はい、そうなんですよ、仰向けでやっぱりあの施術用のベッドがあるので、うん、さっき、ね、写真で見たような、ありましたね、はい、うん、あれで、うん、なるほど、でこれはね、ほんと自分でやるとつまめるようになりますよ、うん、そうすると目がね、こう疲れたなで、 目が落ちてくるなと思うときにここ振ってあげれば、なるほど、目がなんか寝起きにやるとか、やってもいいです、目覚め、はい、目覚めの時に、うん、皆さんそうらしいですね、たけちゃん野菜を売りながら、そう、売りながらこう目パッチリみたいなこめかみな感じで、はい、そしてあと野菜を買いに来たお姉様、お姉様に教えてあげてください、こことかこうよとかね、こことかちょっとこうマッサージしていくと上がるわよ、リフトアップみたいな、なんかそんな感じなんですかね、はいはい、その何、さっきさ手を上げたり下げたりとかして、筋診断、筋診、ね、筋診断、はい、右だわ左だわとか言ってるのは、うん、手とここがつながってるみたいな感じ、つながってるからです、全部、はい、だからこのここの手でも足でも診断するんですけど、うん、こういうふうにちょっと悪いところさの手を置けば、うん、あ、悪いかどうか、なるほどね、うん、腎臓が悪ければで、あとあの心臓が悪ければ、うん、でそこに当てた時にこの手がどう頑張れるか、はい、なるほど、だから自分の力がうんうん、うん、そういうふうに言ってくれる、答えてくれるので、なんかオーリングのあれと似たような感じかもしれないね、ちょっとそうですね、ニュアンスがね、それによって自分の体に質問して聞いてるみたいな感じ、なるほど、いかがでした、ちょっとどんな絵面だったでしょうかなんか番組中に生放送中にいきなり顔を掴むみたいな、しかもビール飲みながら、ビール飲みながら怪しい番組ですね、はい、でもまあ今ちょっとやってもらった感じからで、やっぱりちょっと施術でだいたい何分ぐらいな感じなんですか、ね、そうですね、60分から90分、うん、なんかそういうホームページの方でそういうコースみたいなのって書いてありましたっけね、うん、あ、ごめんなさい、コース、コース、私もちょっとなんかいろいろ見たんだけど、コースまでは載ってなかったかなみたいな、コース載ってきたんですけどちょっと、あ、見せて見せて、遅いよ、いいよ、なんかこんな感じでちょっと画面に出してもらってもいいですかね、はい、あのだいたい60分と90分で、うん、であの一応書いてありますけど、うん、でもこう来ていただいて、うん、あの面談して、じゃん、あ、どこがあなたはどこが悪いみたいな感じで見て、うん、主そこをやるんですけど、うん、でも私的にこう全身やっちゃうから時間がなくなる
もう、今も言ったように。お母さんセラピスト。ね。また、あれ、1や2とかじゃなくて、全部10やるみたいな感じになっちゃう、ね。そうなんですよ。なっちゃうので。なんかさ単品で見ていくと結構ねお値段安い感じで、うん、初心が1200円、うん、基本が1300円、うん、骨盤調整とかが1800円とか2300円、これはまあ10分20分って感じですね。でそれをトータルで60分でやっても5500円、なんと、うん、そして、純金、さっきの純金リンパですね、はい、そうですね、うん、あれでも5500円、それからオイル温熱コースが90分コースが6600円、それからフェイシャルで小顔とか顎関節とかその辺がやっぱり6600円、はい、で初めての方は限定2000円割引、まあコースをねやった場合で、こんなサービスだって大丈夫ですか。そうなんですよね。ね、そうなんですよね。そしてご紹介いただいた方も2000円ということで、じゃあ、もしこの番組見た人はぜひ見ましたとか言ってちょっとね来ていただけるとなんかサービスがつくかもしれないみたいな感じですかね。ね、本当にすごい。で、国立の駅から5、6分ぐらいな感じ。そうです、ね、うん、アパートなんですけどね、割と大通りからちょっと入ったぐらいなところですね、うん、はい、まあ、あの地図もホームページに載ってたりとかもしてるので、はい、そこで見ていただければいいのかなみたいな感じですかね、はいはい、ありがとうございま す。じゃあ、40分ですので、じゃあ次 Facebook をちょっとまずはお知らせして、私もお友達になってますけれども、はい、こちらで何かあれば Facebook からもねメッセージもらったりとかしても大丈夫ですかね。はい、はい、あ、いた、総長先生がいるみたいな、ね、いますね。はい、そして、今日の出演についてね、ちょっとタグ付けしといたので一番に今載ってますけれども、こちらから気軽にメッセージ、メッセンジャー送っていただいても結構ですと、はい、そして、インスタグラムもやってるということで、はい、投稿まだありませんとか言われてますね。初めてばかりになっちゃった。じゃあ早速今日のね、はい、スタジオの写真とかいろいろ後で、うんうん、投稿してお渡ししますので、はい、ぜひこれに投稿していただけ、うん、と思います。はい、それを待ってたんですよ。なるほど、そうですね、これに合わせてここからスタートするぞみたいな感じですね。はい、はい、ということでこれから地道にじゃあね、はい、まゆみさんが上げていくらしいので、い、ぜひね、ぜひいろいろと皆さん、つながっていただけると嬉しいかなみたいな感じですかね。はい、そしてなんか、今後もね、最後にもう一度伝えたいことというふうな感じで、うんうん、いろいろあれですが、なんか講演もね、依頼がすぐ入ったりとかしてるようで、急性気学との話だとか、うん、それから、健康に関する話だとか、うん、なんかそういうふうに、サロンでも喋っていくし、はい、まあ、出張みたいな形でもやっていくし、はい、ということで、うんうん、これからなんか幅広くね、そうですね、活動していく、はい、活動していきたいなと思ってますので、うん、こう今からね、本当、うん、急性気学とかでね、こうやっていければっていう感じで、うん、はい、やっぱりなんか東洋戦術はね、うん、体とつながってる話がいっぱいありますからね、うん、つながってますからね、本当ですよ、はい、で、その辺のあたりをカウンセリングみたいなね形で、まあ、施術もしてあげるけど、うんうん、問診みたいなカウンセリングをしながら、うんうんうん、その辺も、まあ、理解して、うんうん、まあ、理解できないと体ってなかなか治らないところありますからね。皆さんね、体の、自分の体のことを知らない人が多い。すいません、私もそんな中で、あ、痛いのかなみたいな、なんかそんな感じで、あんまり痛いのが普通だと普通になっちゃってたりとかするしね、硬いの普通じゃないですよ。すいません、あ、そうです、皆さんいろいろあちこち硬いところがあったら普通じゃないらしいので、はいはい、頭が硬いのはもうちょっとあの気がいっぱいいっぱいになってるので、ここあの心臓がちょっと弱って、なるほど、てるかと、やばいですね、はいはい、でここの後ろの、うん、あの、うんうん、脳と目がつながってるあのポイントがあるんですけど、うん、そこが詰まってるっていう形ですね、うん、結構じゃあ私あちこち詰まってるのかな、うん、はい、来てください。そうですね、皆さん国立へ行きましょうみたいな感じですかね、はいはい、ぜひぜひ、遠いですけど。いやいや、そんなことないですよ。あ、そうですよ、 1時間でここ、1時間内で来ました、ね、そうですね、アジュールで、ね、乗っちゃえばすぐですよね。何しろ今日ね、2回も往復してしまいました。そうなんですよ、今日ね、実はね、彼女ね、電動自転車のね鍵をね
取り忘れてきたとか言って途中で帰ってだから私はちょっとカフェでずっと待ってたんですよそしてここに来るのも遅くなったみたいなね。そうお茶の水まで来たのにまた帰ってまた帰ったみたいな感じで何往復するんじゃん、ね、あでも意外に早く着いたと思ってよかったです、はい。まあ、2時過ぎてもまあ別にまだ3時からなのでね、うん、ここは全然問題なかったんですけどもね、はい、申し訳ございません、はい、いいスタッフもあれなんか来ないなとか思ってたかもしれないねおかしいよねみたいな、まあ、ななみさんだから大丈夫かなみたいなね、はい、そんな感じでございますあとはどうでしょう、なんか、なんとかくん、かんとかくんって書いてある話をちょっとぜひ、そうなんですね、皆さんに披露してください。まあ、最後に、まあ、皆さんに伝えたいっていうのは、病気を防ぐのは未病が大切です。うん、未然に、大きな病気になる前に、こう、防ぎましょうっていうか、形で、うん、まあ、それをな作られているのは食べ物だけでなく自分自身が何を食べているのかを知り、そして何よりもあの自分自身の体を知ることが、うん、大切ですの で、 そうです、ね、はい、毎日あの血液を、ね、浄化して新鮮な血液を貯めてくれる肝臓くん、そしてあなたのストレスなど睡眠不足とか忙しい考え事焦りなどを一手に引き受けている、うん、心臓くん、そして毎日食べている飲食物の中からより分けて体の必要な栄養を全身に、うん、供給してくれている脾臓くん、うん、いいですね、うん、はい、毎日そして空気中の酸素を取り入れ二酸化炭素を吐き出して働きをしている肺くん、そして呼吸できなくなったらアウトですからね。そうなんですよね、はい、まあ、それも感謝して、うん、そして最も重要な排泄器泌尿器の器官で血液の一種のろ過の機能を果たしている腎臓くんに毎日感謝して愛おしんでください。五臓六腑じゃないけど、はい、五行のあの図ですよね、うん、すごい、はい、そう皆さんが自分自身の体をちょっと観察して感謝して毎日こう食べるものも、うん、なかなかねおろそかになっちゃうんですけど ね、 ね、当たり前みたくなっちゃうし、まあ食べれればいいかなとか、うん、寝れればいいかなとかね、うん、どうしてもね、自分で自分のことを一番なんか大事にできてなかったりとかしますもんね、うん、でもだから肩こりとか腰が痛いとかっていうのは、うん、もう本当にもう内臓の悲鳴なので、うん、いち早くハーモニーに来てください。そうですね、はい、ありがとうございます。そして最後またね、たけちゃんから来ました、高橋先生、ななみ先生、今夜さあたおかのたけし、ね、日頃の不摂生の塊ですので大変勉強になります。本当ですよね、やっぱりアズーリいろんな人がね参加していただけるので、やっぱゲストの話を聞いていると本当にいろんなことを勉強になりますね。金沢八景で今日はいらっしゃるようで、ね、でお客様の、ね、接客しつつ、うん、ずっこけて聞いてますありがとうございます、ね、ありがとうございます。いやもう毎回毎回たけちゃんをずっこけさせることに私も命燃やして喋ってますやっぱね聞いてくださる方が ね嬉しいですよね。見てくださる方があると嬉しいですね。これから聞きます。そうですね、ぜひ皆さんのやつも見てみてくださいよ、はいはい、そして2週間後にもね、まゆみさんのもリリースされますので、うんうん、ぜひハーモニーのホームページに、はい、ね、トップページにガツンと貼り付けていただいて、はいはい、今度、うん、ホームページもちょっと黒子さん、ああそうですね、うん、彼女にちょっと、はいはい、そうですよ、ご指導いただいて直していこうかな。だってパパイヤさんのホームページもね、うんうん、なんか素敵な感じになったりとかして、ね、そうそうそう、いろんなの見て、あ素敵だなと思って、センスいいですよ、やっぱり、うん、センスいい、うん、たまちゃんいいと思うので、うん、やっぱね、ダーってなってるのもいいかもしれないけど、あちこち飛んだりとかした中で、うんうん、やっぱ整理されて、まゆみさんがどんな人っていうのがホームページにやっぱり出るから、うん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 、それをイメージされた方がいいかもしれないですね、うん、ね、そう、もう最初に作りっぱなしで男の人だったし、やっぱり女性のね目線でやっぱまた違うかなって感じで、うん、そうですよ、あと聞きたいこととか見たいことにこうポチっていけるような感じに誘導させるっていうのは、やっぱそのデザイナーさんがなんかいろんなテクニックかもしれないしね、すごいですね、うん、でほらたまちゃん宣伝しといたからね見てるかなみたいなね、はい、なおちゃんもまたね次に出演の人よろしくねみたいな感じでどんどんディアウーマンがお互いに相乗効果で発展していって、うん、お互いになんか応援し合うみたいなね、そんな感じがいいですよ ね、いいですよね、ほんとほんと、うん、はい、ということでたけちゃんの応援をいっぱいいただきながら今日は、タイトルね、急性気学と増活ヨガで五臓六腑から運気アップ
あなたのお母さんセラピストの高橋真由美さんです、ね、出演いただきました、はい、ありがとうございます。ありがとうございました。でこの後はまたちょっと一緒に街の様子を見ながらおいしいビールをもうちょっと飲みながらみたいな感じで、今後そうですね、うちの占いバーにも出演してもらったりしたいし、あと癒しフェアの方にもねぜひ出ていただいて、はい、もっとなんか真由美先生が世の中にガンガン出ていかれるといいなって思いますので、うん、本当ですね、そんないろんな作戦をこの後の時間も練っていきたいと思います、はい、よろしくお願いします。そして、来週2週目は、はい、薬剤師さんの吉田さんっていう方がね出演予定で、男性なんですよ今度は、はい、なので結構なんかお笑いやってたりとかいろんなことやってる人、ちょっと面白くなりそうで、ね、はい、うん、この間軽くざーっとプロフィールもらったんですけども、うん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 、いやなんかいろいろもっといじるところが欲しいのでもうちょっと突っ込んでのくださいとか言ったんですね、うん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 、でまたその先も、アスカちゃんが2回目の出演みたいな形で、うんうん、なんかアスカちゃんもまたいろいろ違うことセラピストだったのに今なんか野菜売ってるみたいな、うん、なので今後もね、アズーリーはいろんなゲストさんをお呼びしてやっていきたいと思います。はい、ということで今日は高橋真由美さんでした。ありがとうございました。ありがとうございました。じゃあ2週間後のリリース楽しみに。ありがとうございます。